8月31日、ポーランド北部の造船の町グダニスクで、自主管理労組連帯の10周年を祝う式典が行われました。社会主義圏で初めて非共産党の政権を樹立した連帯。マゾビエツキ首相、連帯のワレサ議長の隣には、10年前連帯と激しく対立したポーランドの共産党、統一労働者党の幹部の姿もありました。Jesienią 1989 roku mieliśmy prawdziwą wiosnę ludu Europy Środkowo-Wschodniej. Wszystko jednak zaczęło się tu, w Stoczni Gdańskiej w sierpniu 1980 roku. Sęgo no Higashi Europa o shihai shite kita Kyōsan Tōu Itto Dokusai Taisei no Hōkai. Tōu Kakumei wa naze okori eta no ka?地殻変動をもたらした時代の変化は、ポーランド連帯10年の軌跡の中に深く刻まれています。1980年8月、グダニスクは労働者のストの熱気に包まれていました。ストのきっかけは、造船所で働く一人の女性従業員が解雇されたことでした。ストは瞬く間にグダニスクのすべての工場に広がりました。悪化する国民生活や一部の特権階層を生み出した独裁体制への不満が、この時一気に吹き出したのでした。500以上の工場に散らばる労働者たちは、互いに連絡を取るため、ストライキ委員会を作りました。グダニスクの数万人の労働者が団結して政府に対抗するという異例の事態がここに生まれたのです。議長に選ばれたのはレフ・ワレサ、当時36歳の電気工でした。労働者たちは弾圧を恐れて街頭には繰り出さず、工場に立てこもる戦術を取りました。工場の中でテントを張り、長期戦の構えを取ったのです。労働者たちは政府に対して21項目の要求を突きつけました。その内容は賃上げ、食料確保などの経済要求にとどまらず、言論の自由、政治犯の釈放など社会主義体制のあり方にまで及んでいました。とりわけ労働者たちが強く求めたのは、党の支配から独立した新しい労働組合の結成を政府に認めさせることでした。私たちはもう政府のことなんか信用するものかと固く心に誓っていました。党から独立した労働組合を求めたのもそのためです。それまでの組合は政府や雇い主が勝手に作った組合で、私たち労働者の利益を守ったことなどありませんでした。労働者の権利を守るためには、新しい労働組合の設立をどうしても認めさせなければなりませんでした。だからこんな合言葉もできました。赤い雲をやっつけろ。赤い雲とはもちろん政府や党のことです。戦後ポーランドでは経済的な不満からたびたび労働者の反乱が繰り返されてきました。統一労働者党は反政府運動に対しては一貫して強い姿勢を示し、1970年の暴動では軍や治安警察との衝突で40人を超す死者が出ました。当時我が国では社会主義体制の下では、そもそもストなど起きるはずがないという建前になっていました。だから、ストライキに関する法律すら、
存在していませんでした。その代わりといってはなんですが、ストを起こした人間に対してはストとは関係ない理由でいくらでも逮捕できたのです。グダニスクの動きが全国に及ぶのを恐れて、政府は全ての通信を遮断しました。この時重要な役割を果たしたのは鉄道員でした。グダニスクの労働者たちは彼らに手紙を託し、全国の工場にストを呼びかけました。情報は鉄道で運ばれ、やがて全国の工場でストが始まりました。わずか10日余りでポーランド全土を揺るがす事態になったのです。事態の拡大に衝撃を受けた政府は、力による鎮圧を諦め、副首相を代表とする交渉団をグダニスクに派遣しました。政府とこれに反対する労働者が対等の立場で話し合うという、社会主義の歴史に例のない政労交渉が始まりました。Ja im nawet i podziękowałem. Mamy zagwarantowane bezpieczeństwo za akcję strajkową, że uczestnicy i współpracownicy strajku, ludzie wspomagający strajk, nie będą prześladowani, nie będą represjonowani. Ale czy możemy być pewni, że nie znajdą się fałszywi świadkowie i fałszywy proces i nie okaże się, że cały MKS to banda kryminalistów? No bo jak można powiedzieć, czy jaką mamy gwarancję, że strajkujący tutaj i prezydium nie będą, że tak powiem, uznani za... Nie chcę nawet powtórzyć, pan użył słowa kryminalistów. Ja panu powiem, że mnie to nawet osobiście ubodło. Przecież ja rozmawiam jak z najbardziej uczciwymi ludźmi. Jak jest możliwe, żeby ktoś traktował działaczy tutaj zebranych? Panie premierze, kiedy ja mam dziesiątki straszenia mnie już, że jak tylko wyjdę, to będzie to i to. Ja nie tylko... Proszę pana, to i mnie wtedy trzeba przepędzić. Nie możemy ulegać emocjom. Nie ma takiej intencji, prawda? Jest zasadnicza, generalna intencja ścisłego przestrzegania przepisów prawa. Oczywiście, te sprawy wyjaśnimy, dlatego też proszę przejść na następny punkt i zobaczymy. Oraz znieść przywileje MO, SB i aparatu partyjnego poprzez zrównanie zasiłków rodzinnych, zlikwidowanie specjalnych sprzedaży i tym podobne. Do tego punktu też była poprawka, a mianowicie chodziło o zniesienie nomenklatury, tak zwanej nomenklatury. Tutaj może pan minister... Oświadczam, że aparat partyjny nie ma żadnych przywilejów. Nie ma inaczej dodatków rodzinnych, tak jak całe społeczeństwo. Nie ma żadnych sklepów, ma takie same bufety, jak są w zakładach pracy. Więc o jakich tutaj przywilejach mowa dla aparatu partyjnego? Ja widzę tylko jedno wyjście. My to jako związki sprawdzimy. Sprawdzimy. Proszę bardzo. Ale tu nie ma co sprawdzać. Przecież to jest normalne. Wojsko, milicja mają swoje kantyny i zaopatrują się na bieżąco. Ja mówię o aparacie partyjnym. I to też, przecież macie swoje, prawda, stołówki i inne rzeczy i udostępnione wszystko. Takie jak w każdym zakładzie stołówki. Ale nic podobnego. Ale ja tu nie widzę, po prostu się kopiemy w te. My to jako związki sprawdzimy. Jeśli tego opublikujemy w naszych pismach i będziemy robić robotę czystą. Dlatego też nie robimy problemu. Sprawdzimy. 10日間にわたる交渉の様子は拡声器を通じて工場の外にも流されました。労働者の強い結束にこの時政府は体制崩壊の危機を感じていました。そして社会主義政権は維持するという保証を繰り返し労働者側に求めたのです。労働者側もこの原則を受け入れました。当時は共産党政権を倒すなんて勝ち目のない戦争を仕掛けるようなものでした。彼らは大勢の治安警察や軍などの権力を一手に握っていました。しかもソビエトの大軍がその背後には控えていたのです。
それに引き換え我々は何も武器は持っていませんでした。共産党の支配体制を覆そうとしてもかなうわけないじゃありませんか。スト開始から17日後、自由な労働組合の結成など労働者の要求はほぼ全面的に受け入れられました。それまで絶対的な存在と思われていた党が初めて示した譲歩でした。グダニスクはストライキの勝利に沸き立ちました。この出来事には画期的な意義がありました。社会主義の原則によれば、政府は社会、とりわけ労働者の利益の代表であるはずでした。しかし実は政府とは利害の反する労働者たちが存在することを党の指導者たち自らが認めてしまったのです。これは政府のイデオロギー的な敗北を意味しました。共産党の指導体制に風穴が開いたのです。去年崩壊したベルリンの壁の最初の1枚目が実はこの時崩れたのです。協定の調印から半月後、全国組織自主管理労組連帯が誕生しました。支持を訴えて全国を回るワレサ議長は熱狂的な歓呼で迎えられました。連帯は発足直後すでに300万の組合員を数え、急速に勢力を拡大していきました。一方、支配政党だった統一労働者党の権威は失われていきました。脱党者が相次ぎ、連帯発足1年でその数は30万人を超えました。Natomiast towarzyszy od 69 roku i od 70 roku. Naprawdę towarzysze, trzeba sobie powiedzieć, że nosić legitymację partyjną i oddać ją w sposób taki, jaki ja dzisiaj spotkałem, no ja jako sekretarz przeżywam to bardzo. Sowietowa, こうしたポーランドでの事態を深刻な危機と受け止めていました。当時ソビエトはポーランド政府が連帯の存在を認めたことについて不当な譲歩であり降伏に他ならないと考えていました。ポーランドの情勢は非常に危険な状態、つまり社会主義体制の崩壊を招くものと見ていました。いかなる場合でも労働者側に譲歩することを絶対に認めず、社会主義体制を守り抜くことをポーランド政府に強く要求したのです。戦後ソビエトは東ヨーロッパの民主化の動きを武力で抑え込んできました。戦車で民衆の蜂起を鎮圧したハンガリー事件、そして12年後、プラハの春の改革を挫折させたチェコ事件。チェコへの軍事介入から3ヶ月後、ブレジネフはポーランドで重要な演説を行いました。社会主義全体の利益のためには一国の主権も制限されるといういわゆるブレジネフ・ドクトリンです。
それは当時から労働者や学生などのデモが繰り返されるポーランドへの警告でもありました。連帯の勢力拡大とともにポーランドの人々に重くのしかかってきたのはソビエト軍の出方でした。しかしこの時ソビエトによる軍事介入の恐れは現実のものになろうとしていました。1980年12月初め、ブレジネフはポーランド問題で緊急のワルシャワ条約機構首脳会議を開くと決定し、ポーランド統一労働者党のカーニャ第一書記に電話で直接出席を求めました。ブレジネフからの電話の後、私はある筋からポーランドに対して軍事介入が行われるという情報を得ました。それはモスクワでの首脳会談が終わった後実行されることになっていたのです。介入する軍の規模も分かりました。それは思わずゾッとするほど大きな規模でした。国の運命を考えると私は目の前が真っ暗になりました。その頃ポーランドの国境周辺には続々とワルシャワ条約機構軍が集結していました。ソビエト、東ドイツ、チェコスロバキアを中心にその規模はおよそ20個師団に及んだと言われています。我がチェコスロバキア軍は装甲車部隊と戦車部隊合計およそ4万の兵力で軍事介入の準備を整えていました。作戦ではこの通り、ポーランド南部の2つの都市を我が軍で制圧することになっていました。作戦開始時刻は12月6日、つまりモスクワでワルシャワ条約機構の首脳会議が終わったその翌日となっていました。12月5日モスクワに東ヨーロッパ各国の首脳が集まりました。会議を主催したブレジネフ、軍事介入の計画をすでに知っていたカーニャ第一書記、会議では次のようなやり取りがありました。まず最初にカーニャがポーランドの状況について報告を求められました。その後各国は次々と発言を求め、ポーランド首脳を批判しました。最も強硬な意見を述べたのはブルガリアのギフコフでした。彼はポーランドに秩序が回復できないなら軍事介入すべきだと主張しました。チェコスロバキアのフサーク、ハンガリーのカーダールはそれぞれ武力介入で事態を鎮圧した体験を述べ、ポーランドの指導者に圧力をかけました。会議はブレジネフの警告で幕を閉じました。君たちポーランドの指導者は友人たちの警告に耳を傾けるべきだ。彼らは正しいことを言っている。社会主義の秩序は守られなければならない。私は会議の後ブレジネフとたった2人で会うことを許されました。私は軍事介入をやめるよう必死にブレジネフに訴えました。介入はソビエトにとっても重大な損失を招くとも言いました。最後にブレジネフが言った言葉を私は今も覚えています。ブレジネフはこう言いました。いいだろう、介入はしない。
そして彼はこう続けたのです。しかしこれ以上状況が悪化したら介入する。ポーランド国境に集結していたワルシャワ条約機構軍に作戦中止の命令が届いたのは12月5日午後8時、この会議の直後のことでした。ポーランド指導部はブレジネフに連帯に対して厳しい姿勢を取ることを約束したのでした。政府と連帯が最初に衝突したのは1981年3月、ワルシャワ北西部のビドゴシチでした。これは警察当局が捜査の参考のために撮影した映像です。この日、農民が作った連帯の法的な扱いをめぐって当局と連帯の間で話し合いが行われることになっていました。しかし当局は突然話し合いを拒否、これに抗議する連帯の活動家たちを警察が実力で排除したのです。この事件で活動家3人が重傷を負いました。連帯は警察の行為を激しく批判しました。連帯と政府の間で緊急の交渉が持たれました。連帯は政府に事件の責任を認め、関係者の処分を行うよう要求。政府側はこれを拒否すると同時にソビエト軍の介入の危険性を連帯側にほのめかしました。3月27日、連帯は全国規模の抗議ストに踏み切りました。ストはポーランドの労働者の 80%、 1000万人が参加し、連帯発足以来最大の規模になりました。事態は政府との全面対決へと向かい始めたのです。急進化する労働者たちの動きに連帯幹部は慎重な行動を呼びかけました。ソビエトは連帯を社会主義を破壊する勢力と激しく批判する声明を連日のように発表。連帯幹部の中に動揺が広がりました。この時ポーランドから東ドイツ、チェコスロバキアに渡る広い範囲でワルシャワ条約機構軍の演習が行われていました。ポーランド政府と連帯の対立が高まった頃、ソビエトは新たに大量の部隊を演習に送り込み、期間も突然延長されました。ポーランドにとってこれは軍事介入の前兆とも映りました。4月3日、ブレジネフは密かにカーニャ第一書記とヤルゼルスキ首相をクレムリンに呼び寄せました。この時ブレジネフは強い調子で二人を非難したと言われています。Radzieckich partnerów, którzy niepokoili się rozwojem wydarzeń w Polsce, wskazując, że mogą one zakłócić sytuację w Europie, i w związku z tym wyraził Breżniew swój
swoją opinię, że powinniśmy doprowadzić do sytuacji, która pozwoli ustabilizować Polskę, pozwoli realizować nasze zamierzenia na gruncie realiów tego systemu, tego ustroju, tej formacji, która wówczas w Polsce istniała. 2ヶ月後, ポーランド統一労働者党はソビエト共産党から一通の書簡を受け取りました。この内容は全文がプラウダにも公開され、ポーランド問題に対するソビエトの強い意志を世界に示しました。書簡はカーニャ第一書記とヤルゼルスキ首相の二人を名指しで指南していました。そして軍事介入を示唆する次のようなブレジネフの言葉で終わっていました。我々は社会主義ポーランドの利益が侵されることを許さないだろう。幹部たちはもう絶望的な気持ちでした。もし軍事介入という事態になれば、私たちの運命はチェコ介入の時のドプチェクたちよりも悲惨なものになるかもしれないと不安に思いました。憂鬱な日々が続きました。介入を想定して自分はどんな身の振り方をすればよいか考えを巡らす者もいました。正直言って私は連帯の活動に参加しながら、私たちはもう超えてはならないところまで来ている、いやもしかしたら最後の一線を超えてしまったかもしれないと考えるようになりました。もうこれは限界だと私は連帯の活動家たちにたびたび警告しました。しかし当時多くの人々は私たちの警告を聞こうとはしませんでした。1981年9月、連帯の第1回全国大会は連帯と政府統一労働者党との関係をめぐって紛糾しました。Co ten związek wyprawia nas? Nie panujemy nad naszym związkiem. Jeszcze się nie posadziliśmy. Jeszcze nie wiemy. Ktoś proponuje rozwalić Sejm, rozpalić rząd i zająć ich miejsce i być bardziej totalitarnym jak oni. No na taki uchwyt to ja się nie dam zrobić. Za pięć lat nas powymieniają i będzie gorszy totalitaryzm, jaki on jest teraz. To chcecie stworzyć? Nie tak powinniśmy się ustawiać. Lentai wa sude ni toiz rodosha tou no shihai o yurugasu seiryoku ni kakudai shite imashita. Kono tame, kyushin ka shita kabu soshiki wa tou tono zenmen taiketsu o motome,連帯指導部を激しく突き上げたのです。Nie, bo jeśli się uważasz za zdrajcę, albo ty mnie uważasz, to wtedy możemy dyskutować. A jeśli masz, nie wiem kogo, władzę czy kogoś, też możemy na innej płaszczyźnie dyskutować. Wycofuję, no. Oni to wyszli. Nie porozumieli. この頃、政府は戒厳令の本格的な準備を始めていました。内務省では逮捕者リストの作成が進められ、秘密警察は連帯の幹部の動きを24時間監視下に置きました。統一労働者党は事態を乗り切るため党の指導体制の一新に踏み切りました。1981年10月、カーニャに代わってヤルゼルスキ首相が党第一書記に就任しました。軍人であり長く国防大臣を務めた彼は党にとって事態を打開する最後の切り札でした。党は伝統的に国民に信頼されている軍の威信に頼ろうとしたのでした。ヤルゼルスキは凄腕の政治家だったと私は評価しています。
彼に対しては当時モスクワから助言という形で何度も強硬な圧力が加えられました。ヤルデルスキーはこれに堅くなに抵抗しようとしました。しかし彼は最後に必要と思われることだけを実行したのです。ヤルデルスキーは軍事介入がポーランドに大惨事をもたらすということを十分理解していたのです。失われた党の権威をどう回復し事態を鎮めるか、首相と国防相も兼任し、いわば党政府軍の実権を握ったヤルデルスキー第一書記は就任間もなく戒厳令の布告を決意したのでした。12月12日午後、ポーランド全土の駐屯地から次々と軍が出動していきました。ヤルゼルスキ第一書記はすでに戒厳令布告に関する書類にサインを済ませていました。この夜、グダニスクでは連隊の全国幹部会が開かれていました。会場には軍や警察の不穏な動きを伝える情報が地方連帯活動家を中心に警察に連行された者は全国で6700人を超えました。ワレサ議長は自宅に戻っていました。午前3時、政府の幹部と警官が彼w momencie internowania, kiedy panowie przyszli po mnie, odpowiedziałem im: proszę panów, my jesteśmy zwycięzcami, przyjdziecie do nas na kolanach, przyjdziecie osobiście do mnie na kolanach, by dalej reformować kraj. Wbiliście sobie ostatni gwóźdź do trumny. Tak powiedziałem w momencie, kiedy zabierano mnie na internowanie. Był konieczny, potwierdzam to. I często na pytanie, czy nie żałuję podjętej wówczas decyzji, odpowiadam, że nie żałuję tej decyzji. Ja jestem żołnierzem, jestem oficerem i jest pewna jakaś godność tego zawodu, która nie pozwala chować się za plecami innych, która nakazuje brać odpowiedzialność na swoje barki. I ja oczywiście musiałem się liczyć z różnego rodzaju sytuacjami, uwarunkowaniami, ale decyzję ja podejmowałem i ja za nią ponoszę odpowiedzialność. 12月13日朝、目を覚ました市民が見たものは、町中を埋めた装甲車と兵士の姿でした。市民たちはこの時初めて異変が起きたことを知ったのです。市民生活は大きく制限されました。集会やデモは一切禁止されました。街角では市民に対する職務質問が頻繁に行われました。連隊への弾圧に抗議して全国で反対運動が巻き起こりました。市民たちは戒厳令をポーランド国民対ヤルゼルスキの戦争と呼び、激しく抵抗しました。政府は抵抗運動に対してこれまでになく強硬な姿勢で臨みました。政府側の弾圧によって戒厳令以降、少なくとも90人以上の市民が命を落としたと言われています。
軍や警察の取り締まりから市民たちを守ったのは教会でした。戒厳令下の市民にとって教会は唯一身の安全が保障される場所でした。政府はあらゆる集会を禁止したものの、教会の集会だけは黙認していたのです。ポーランドは国民のうち9割以上がカトリック教徒と言われています。政府にとって教会に弾圧を加えることは国民の支持を完全に失うことを意味しました。教会のミサで市民たちは V サインを掲げ、神よ自由な祖国ポーランドを返したまえと歌いました。この V サインはかつて第二次大戦中ナチスドイツに対する勝利を誓うために使われたレジスタンスのシンボルでした。人々は自由への願いをこの V サインに託したのです。逮捕を免れた連隊のメンバーは密かに非合法の抵抗運動を続けました。政府主催のメーデーに対してボイコットを呼びかけるビラ、これらの映像は地下活動の様子を西側に紹介するために撮影されたものです。ベッドの下に大量に隠された紙、非合法の出版物を印刷するためのものです。逮捕されるのを避けるため撮影の際活動家たちは覆面をつけました。こうして印刷された出版物は政府の目を逃れて国民の間に大量に出回りました。政府を批判するビラをまく連隊の活動家です。連隊は逮捕を避けるためさまざまな工夫を行いました。こうして連隊は活動が続いていることを人々に伝えたのでした。しかし抵抗運動にもかかわらず連隊の力は次第に衰えていきました。連隊発祥の地グダニスクの造船所、活動家たちは次々と解雇されていきました。残された者も給料や昇進で差別され自ら辞めていったのです。あの時ほど国家権力の大きさを痛切に感じたことはありませんでした。もう我々は逆らえない、自分たちの力で国を変えることはできないと思いました。挫折感と無力感でいっぱいでした。ポーランドに長い沈黙の時が訪れました。1986年、変化の兆しはソビエトからやってきました。11月、モスクワでは米コンの首脳会議が開かれていました。
この席でゴルバチョフは今日の変化につながる新しい東ヨーロッパ政策を各国首脳にいち早く伝えていたという事実が最近明らかになりました。ゴルバチョフはそれぞれの国が独自の改革を進め独自の道を歩むことを認めると表明したのです。この時ゴルバチョフは東ヨーロッパの首脳に対してソビエトが兄のように振る舞うという態度をやめると言いました。各国はそれぞれの責任でそれぞれの国を治めるべきだと伝えたのです。つまりソビエトの意思に従って東ヨーロッパの国々が結束するという戦後40年続いた体制に決別を宣言したのです。ゴルバチョフの発言は東ヨーロッパの首脳たちに大きな波紋を投げかけました。彼らは果たしてゴルバチョフの言葉が軍事介入の放棄までを意味しているのか判断しかねていました。かつてソビエトがハンガリーとチェコスロバキアに軍事介入をしたという記憶はあまりにも深く刻み込まれていたのです。ゴルバチョフはポーランドに対してああしろこうしろとは一度も言いませんでした。しかしゴルバチョフは同志の皆さんこれからはソビエトは絶対に軍事介入いたしませんとはっきりと言ったわけではありません。それに彼の発言はソビエトの最高指導者になってからしばらくは右に左にと揺れ動いていました。私たちは彼の真意を測りかねていたのです。ポーランド統一労働者党ではゴルバチョフの発言をめぐってさまざまな分析が繰り返されました。そうした戸惑いの中で一石を投じたのはヤルゼルスキ第一書記の側近ダコフスキ元副首相でした。1987年10月彼はゴルバチョフ発言に対する見解を60枚にわたる論文にまとめ極秘に幹部に回覧しました。彼はこう訴えたのです。ソビエトの力に頼って政権を維持する時代は終わろうとしている。ソビエトの友人はもう助けてくれない。我々は自分の力で改革を進め国民の支持を確保しなければ政権を維持することはできない。この見解は党内に大きな衝撃を与えました。どうやって社会主義体制を改革し国民の支持を取り付けるのか。ポーランドの首脳たちの模索がワルシャワ郊外にある内務省迎賓館の一室で密かに始まりました。焦点は国民の根強い支持を得ている連帯の力をいかに取り込むかでした。一つだけ誤解してほしくないのですが、私たちは決して連帯のために良かれと思ってこうした検討を始めたわけではありません。わざわざ反対勢力が強くなるように取り計らう政治家がどこにいますか。連帯を利用してやろうと思っただけです。連帯を隠れ蓑にして国民の信頼を取り戻そうと考えたんです。この頃ポーランドは深刻な経済危機に陥っていました。開店直後売り場に向かって殺到する人々。物不足は日ごとに深刻化し激しいインフレが国民の暮らしを圧迫していました。政府の調査でも国民のうち5人に1人が食べるのに精一杯という暮らしをしていました。
ヤルゼルスキ政権は思い切った経済改革案を打ち出しました。しかしそれは食料品など消費物資の値上げや基幹産業の合理化など国民に痛みを求めるものでした。このため改革を実行するためには党と政府に対する国民の支持が必要だったのです。政府は経済改革案を実行すべきか否か国民投票に問うことを決断しました。これは政府にとって自らの信頼を問う大きな賭けでした。国民は40年ぶりに自由で秘密の投票が保障されました。しかし結果は政府の期待を裏切るものになりました。国民は政府の経済改革案を否決したのです。私たちはこの時大きな壁にぶつかってしまいました。どんな改革案を出しても国民は政府の言うことなんか何も信じられないと思っていたのです。長い間に積もり積もった国民の不信感はもう抜き差しならぬところまで来ていたのです。私たちは党の力だけではこれ以上国を治めていくことはできないとこの時痛切に感じたのです。政府は国民の支持が得られないまま経済改革に着手しました。そしてヤルゼルスキ政権が直面したのはポーランド全土で巻き起こったストの嵐でした。戒厳令布告以来7年ぶりの実力行使です。政府に不信任を突きつけた労働者たちはこの時連帯の合法化を要求したのでした。連帯発祥の地グダニスクでは労働者の求めに応じてワレサ議長がストの指揮を取っていました。もはや政府にストを収拾する力はありませんでした。この時ヤルゼルスキ第一書記は重要な決断を下したのです。8月、政府の特使がワレサ議長のいるグダニスクに向かいました。特使は連隊を再び合法化する準備があること、そして連隊も参加した新しい政治体制を作るための話し合いを始めたいという政府の意思を伝えました。政府の譲歩にワレサ議長は3ヶ月間断続的に続いたストを中止し交渉に臨むことを決断します。ストを解除し勝利を叫ぶ労働者たち。1989年2月、政府と連帯、そして教会の代表者たちが一堂に会する円卓会議が始まりました。2ヶ月にわたるこの会議で連帯の合法化や自由選挙の実施などが決まり、9年にわたる対立に終止符が打たれました。さらに統一労働者党が引き続き政権を担い社会主義体制を維持することが合意されました。連帯は政権を望まず統一労働者党と妥協する道を選んだのです。
wiedząc o tym, że te kompromisy muszą powodować następne i muszą być coraz lepsze i lepsze i tak dalej. 1989年6月、円卓会議の合意に基づいて新しい国会議員を選ぶ選挙が行われました。ヤルゼルスキ第一書記は新しく設けられる大統領に就任することがすでに内定していました。下院で自由選挙の対象となったのは一部で、過半数の議席はあらかじめ統一労働者党などに割り当てられていました。社会主義政権の維持を前提にした選挙だったのです。しかし国民はその円卓会議の思惑を覆したのでした。国民は自由選挙の対象となったほぼ全ての議席を連帯に与える一方、すでに議席を割り当てられていた党の候補者には圧倒的な不信任の意思を表明したのでした。党は形だけは過半数を維持したものの、この国民の一生事の前に戦後40年以上独占してきた政権を自ら投げ出したのでした。40数年前に誕生した我が国の社会主義は確かに行き詰まっていました。しかし私は体制側の人間です。まだまだ根本的な改革をすれば党や政府は生き残れると信じていました。しかし選挙は私の予想に反して社会主義を選ぶか否かという国民投票になってしまいました。そしてあのような結果が出たのです。残念な結果です。しかしそれは国民の意思です。受け入れるしかありませんでした。選挙でまさかあれほど勝てるとは思いませんでした。準備不足でまだまだ政権を取る資格のない連帯を国民は選んだのです。これまでこの国を牛耳ってきた党よりもまだマシだと考えたのでしょう。本音を言えば我々は1年か2年ぐらいは野党でいようと考えていたのです。その間に政治に関することをじっくりと学んで、それから政権を目指そうと考えていたのです。しかし国民の意思は無視できません。だから政権を引き受けることにしたのです。政権を失った統一労働者党は5ヶ月後自ら党を解散しました。今は無人となった統一労働者党の本部跡。かつてポーランドの最高権力者であった党第一書記の執務室です。連帯政権誕生から1年、ポーランドは今変革の苦しみの中にあります。急激なインフレで食料品の価格は2倍から3倍に跳ね上がり、最近の調査では国民のうち4分の3が貧しい生活をしていると感じています。しかしマゾビエツキ政権は引き続き高い支持を維持しています。確かに暮らしは社会主義体制の頃が楽でした。でも経済的には苦しくても今の方が以前よりも楽な生活をしているように感じます。なぜなら自由を得たからです。政府は当分このままの経済状態が続くと言っています。でも我々が選んだ政府です。当分は我慢してこの国を再建していきたいと思っています。Warunki wewnętrzne w Polsce w roku 80-81
nie dojrzały do znalezienia wspólnego języka, do znalezienia kompromisu między władzą a Solidarnością. I z jednej, i z drugiej strony. Trzeba było przejść długą drogę, trzeba było wiele zrozumieć i z jednej, i z drugiej strony, aby można było osiągnąć obecny stan rzeczy. Nie wiem, czy znane jest w Jopiełnie pojęcie piekło, czyściec, niebo. Religia chrześcijańska te pojęcia zna. I myśmy przeszli przez czyściec. Stan wojenny i wszystko to, co działo się potem, to był czyściec. Oczywiście daleko nam jeszcze do nieba, do raju, ale nie doszło do piekła. Zisz-Kan-Li-Ro-So-Len-Tai-10年の奇跡時代の急速な変化を促したのは市民の強い意志でした。 22年前、 人間の顔をした社会主義の理念を掲げたチェコスロバキアの民主化運動、いわゆるプラハの春は、ソビエト軍の戦車で押しつぶされました。社会主義の20世紀、次回は今ようやく真相を語り始めたドプチェク元第一書記などの証言をもとに、ソビエトとの間で繰り広げられた知られざる論争と民衆の抵抗をお伝えします。